日本人いい人悪い人はっきりさせてよと。日本。これね。これ相手に、これと契約してる人、いい人悪い人これと契約して、秘書を派遣されてる人、いい国会議員、悪い国会議員、はっきりさせろって、そんな話ですよ。簡単な話。ね。福岡の人が送ってきてくれたけど、和弘さん、あなた113秒差でね、勝った時もね、福岡の教会、久留米やったかな久留米になんかあるらしいんですよ。それで、原口和弘落とし損ねたって、残念会収らしたらしかです。ね。トスがもうちょっと頑張ればな、原口和弘落とせたのにって。毎回そういうことなんですよ。